Oke.
何本かはライブを今年やるんですよね、エルレガーで。明日は沖縄宮古島で開催のフェスに出演。エルレ FM802 オーサムフライです。 SUV ランドアクティブドライブ、来週もお楽しみに。 SUV Land Active Drive. This part of the program was brought to you by SUV Land. 802. The event has begun. Awesome Friday.ラジオネームいちりさんのリクエスト、ロザリーナオーバーミーお届けしました。今夜のメッセージテーマ、よく聞くけど本当はよく分かっていない横文字。いちりさんはコンセンサスです。職場で聞くことも多いんですが、なんやそれと思いながら聞いています。これなんか意見の一致みたいなことでしたっけと思うんですけどね、よく分かりません。そしてラジオネームパン兄さんはですね、居酒屋のメニューでたまに見かけるホッピーって何でしょう。飲んだことがないので全くの未知の飲み物です。私も飲んだことない。あれノンアルコールかなと思っていたんですけども、ジュースじゃないですね。お酒だけどビールと何が違うの？わかりません。パンニーさんのリクエスト、デイゴローアッペーパーズイン。